コメント欄にて、ドリブル中にできる技を教えてくださいと、ありましたので、こちらの3つのドリブル技をご用意しました。今後もできる限り要望に応えさせていただきます。かなり高評価だった一人ベルカンプターンを、ドリブル時に使用するテクニックもあるので、チェックしていってください。それでは解説に入ります。一人ベルカンプターンドリブルバージョン。足裏で前方へ転がす。右足でアウトシザース後、左足のインサイドで後方へ戻し足裏でキャッチする。足裏で反転するようなイメージで進行方向へ転がす。一人ベルカンプターンに持っていく。シザースコンボクロスダブルタッチ。片足シザースを3、4回入れる、最後は大きめにまたゴー。左足でアウトシザース。右足でインシザース。左足でインシザース後、ラボーナで前方へ蹴り出す。すかさずアウトサイドでタッチし切り返す。シザースコンボラボーナフェイク。ここまではさっきの技と同じ。今度はラボーナで蹴り出すのではなくラボーナでまたゴー。左足でアウトシザース。中に切り返そう。先ほどの技とは抜く方向が異なる。一度この技を見せておくことで、また同じ技で来ると警戒したディフェンスを欺くことができる。皆さん、いかがだったでしょうか。これからも、順を追って皆さんのリクエストにお答えしていきたいと思ってますので、今後ともお付き合いのほどよろしくお願いいたします。それでは、ご視聴いただきありがとうございました。